とおっしゃってください。メッセージ、はい、さい、太田です。カメラ目線でライブ終わって飲んでます。マーサンド。ワンマンショーだ。ちょっとうちなぐちで言ってください。うんね、隣でつなる弁当食べてる。面白いかもね。ちゃんと飛んでるかして。ヌーやろばーって。ヌーやろばーって。通じね。通じない。なんだかわかんない。デジになってる。もう今日はデジになってるさ、もう今日は。津軽弁で喋ってけ。方言で言うと、デジなどんどん。これうまいと思うな。津軽弁もね、津軽弁はなんとか、これね、わかるけど、沖縄のもう、まるでわかんない。方言の方がわかんない。これはどっかの国の言葉の、わかんない。いや、違う。あれを突き詰めると、日本語なんですよ。旧古い古語。台湾語のか。わらび紙ってあるでしょ。あれはわらびってのわらべな。ああ、ありがとうございます。ニューデビル。はい。ライトつけたら。いやいやいや、そこまで。いや、すごいね。ニューデビル。これ、姉さん。姉さん、飲むか。姉さん。水から復帰してる。ららら水だったの。水だったのに。いいじゃないですか。マサンド。マサンド。おいしいよ。あ、おいしいよか。大した名誉っていう話。そう、名誉。名誉。津軽弁で名誉。沖縄語。名誉。名誉、美味しいよって津軽弁。名誉。名誉。そう、名誉。目なって。仙台は目なって。目、ああ。あれの。仙台だっちゃう。ああ、そうっすね。津軽弁ですか。津軽弁のアクセントを見ると、音階に合わせるとドミミミミソソソなの。だってあれだ、フランス語に近いんだから。そうそうそう、津軽弁。フランス語だから。だってドミミミミソソやろ。まだまだまだ。そうそう。食ってみればいいね。それ方言なの？今の方言なの？はい。食ってみればいい。いや、青森弁から。いや、そう。だから一つで書き付け子ですよ。本当フランス語みたいな。上品な感じで。あの、ほら、なんか車のコマーシャルで津軽弁のフランス語に。そう。いや、わかります。絶対わかります。なんて言ったの？訳して。え、食べてみればいいんじゃない？いや、もう一回言って、それを。食ってみればいいべ。あ、食ってみればいいね。食ってみればいっちゃうみたいな。それ全然わかんない。おたるもほら、ケイとか言いますでしょ。そう。おたるもケイって言いますよ。ケイって言うわい。え、言ってたよ。あ、言わない。やすこちゃん、ケイってはない。わかるもな、なく。あー。黙ってないもんだって。それおたるのね、人がね、言った話が、あの。それ浜の方だよ。どこわかんないけど、あの。で、この人おたる。お客さんがね、来た時に、子供が、なんかごちそう出した時に「ケイ」って言ったんですよ、お客さんに対してね。そお母さんが「ケイ」っていうの食べれる。お母さんが「ケイ」じゃないでしょ、「ケイ」でしょ。同じでしょ。それはね、北海道はあっちこっちから人が来てるから、あの、そこを守りながら持ってるだけで、全部やってる。ケイって言いますよ、沖縄もケイって。あ、クエ、ケイみたいな。沖縄もケイって言うよ。クエが始まった。そうそう、クエになるでしょ。クエになるでしょ。ケイになるでしょ。食ったら言っちゃう。ほら、合ってるでしょ、ほら。いや、合ってるで。これは、青森弁なの。なるほど。沖縄もケイって言うんだよ。名古屋ケイって言うんだよ。食べなさいは競馬。競馬？馬じゃないよ。要は、あの、幸せ太りのことをケイブ。ケイブ。もう、いいだけ食べて、取っているで、グーはグー。クエブ。クエブ？うん。なんか弁当がってなるもんね。
ったなぁ。意外とね、民謡の歌詞をこうやると日本の子が多いんですよ、本当に。足場来るから、一人でちょっと無理だから人間雇ったら1万点も古典に通ずると古典の先生に習ったことになるんで。でもね、津軽弁聞くと意味理解すぐできる。あ、そうなんですか。意味わかんない。ところ沖縄の方言は全然まるで全然違う。いったんまあ若いが一旦はまあ若いが2個ぐらい持ってきて、まあ、あんたの母ちゃんどこ行った、どこ行くのって、まあ、もう一回一旦はまあ若いが、うん、いやまあ若いがよく覚えてるよね。ベイベイの草刈りがそれ、そう、歌の歌詞そのものわかんない。だって俺喋れねえもんそんなに違うもんすか。新作の花屋、ちみちみちみ、わかんなかったっすね。うん、わかんないですよね。親の仕事やちみちみ、外国の日本みたいな。あの節が違うんだよね。あの五七五じゃなくて八八八六。だからね、だから難しいと思う。これはね、七五調だと割と分かりやすいかもしれないけど、八八八六。